じゃあ次はですね、出ました名盤ですね、これね、KLF、チルアウトですね。これはまあアンビエントの走りなのかな。これはいつ頃買ったやつ。これは俺は結構後になって買って買いました。これなんかあれだねかな、これ UK 版じゃないんじゃないかな、何番だろう、なんか安く中古で売ってたから買ったこれは有名だよね。うーん、そんなに聞かないけど聞かないねまあ特に印象的なのがそのなんかモンゴルのコーミーみたいなのが、わかる覚えてないね、ウィーンとか言う。そうあれかっこいいな、あれ列車の音とか入ってるの、これだけ。あ、それも入ってるかな。うん、もう本当にリズムがない KL っていうのは、うん、3AMA ターナルっていう曲がね、すごくいいね。もう一つのアルバム、ホワイトルームとかでも有名なんですけど、昔あの天才たけしの元気が出るテレビのダンス甲子園みたいなので使ったっけ、うん、そうだね、そこ多分 3AMA ターナルか、なんだっけ、塩辛、キャガバタ、なんだろう、あとなんかあったよね、なんだっけ、あったよ、なんだっけ、忘れちゃったけど女の人がなんかさ、ルーローにあのトランス、なんか電車、あ、なんか馬のあれがそれだっけ記憶いや違う、なんか馬のほら、おたけびみたいなあったっけ、ヒヒみたいなあったでしょ、あれなんだっけちょっと記憶がなくなりましたけどまあ、あのアルバムもいいよね、なんかね、あの結構好きやね、KLF とオームっていうのは関わり全くないよね。それがよくは未だに分かんない。似てるよ。なんかちょっと関わりあったような気がする。僕もちょっとあの記憶忘れちゃってるんだけど、関わりなかったっけ、分かんない、アレックス・パターソン。 KLF のメンバーは誰だかよく分かんないバンド名しか知らない。そうね、まあ、結構いろんな何かことをやってたという話だったから、もう入っ、なんだろう、これを聞き出した頃にはもうだいぶ、もううちらはあれだよね、もうだいぶ何て言うんだろう、もうブーム終わってたぐらいなのかね。そう、KLF は多分91年とか90年とか結構前だよね。ああ、90年か。このチルアウトが90年だから、ホワイトルームはその後かな。だから、そんな、なんかいいですよね。まあそんな感じですかね。じゃあ次。はい。次はまあこちらですよね。ちょっと苦手なやつだね。ブリープテープの。LFO ローフリーケージ落ちレース落ちレース、はい、これはどうですかね。マークから出た、これも個人フリープテクノってかなり画期的でしたね。どうですか、印象。難しいよね、あんまり聞いたことないんだよね。僕もそうですね、 LFO って言ってる曲しかよく分かんない。ウィーアーバックってのが結構有名ですね。あの、その次に出たセカンド、これファーストなんですけど、 LFO と同じ、なんか似たようなやつなかったっけ、その系統で。何、スイートエクソシスじゃなくて、違うな、 LFO 系の、だから思い出したときに、ね、もうフリープテクロっていうぐらいだから、結構ブーとかビーとかそんなので作った曲が多いんだけど、さっきも言ったそのスイートエクソシストとか、まあそういうのをクリプテクノって言われてるけど、もう結構レコードは We Are Back とか持ってるんですけど、結構それは好きですよね。なんかちょっとノイズっぽい音楽というかね、硬い感じだそうね。まあ、日本のアーティストでもね、好きな人がいましたね。
橋本さん知ってますよ。え、誰ですか。橋本さん。いやー、だからここら辺はね、まあちょっとワープの初期なんですけど、結構前世、前世っていうかね、うん、思い出はあるじゃん。思い出はね、あんまないんだけど昔なんかね、だから B12 とかの方が B12 もそうだな。それね、今日は持ってきてないですけど、そう、まあ、僕も好きなジャンルなんで話せるかなと。 B12 の方がなんか独特な感じで聞きやすい、ですね。これでもアルバムなんだよね。これアルバム、これはファーストで、セカンドがかなり売れたもんね。あ、そう、あのミュージックビデオみたいなのがあって、うん、感じですかね。